要はその一個一個の項目のキャップを決められてる中からやる場合のがほとんど多いから、じゃあ絵コンテマンの絵コンテがね今1本いくらだろう、担当演出のね演出料はいくらなのか、作画監督料の1本がいくらなのかって出てるわけじゃないですか。精査していかないといけないと思うんですよ。このチャンネルはコーナー織り交ぜアニメ作りの裏舞台を発信していきますので、チャンネル登録よろしくお願いします。声優さん業界、脚本業界とか参考にしたんですかね。脚本家の業界もいくつかもちろんポイントはありますけど、何本かシナリオデビューした後は最低30分のシナリオは1本いくらですよっていうのを団体協約で決めてるわけですよね。ですからその団体協約してるスタジオとか契約をしてるメーカーが直接契約する場合もあるんですけど、契約に従って支払うと。よく言われるんですけど、脚本っていうのは二次使用料ちゃんと出る。そうですね。声優さんはちょっと私はよく知らなかったんです。今は出てる感じ。声優はだからその二次利用も含めた金額で最初にギャラを決めるという、実質的には上がってはいるんですよ。最初にもらう金額がね。二次使用料っていうのはつまり再放送とかですか。そうですね、再放送とかがメインですかね。あともちろんパッケージ化もそうですけど。じゃあ再放送するたびにちょこちょこ入ってきて、するとちょこちょこ入ってくる。再放送の場合は個別に払われる場合もありますし、声優の場合は今もう再放送も全部込みで最初のギャランティーの中に設定されてるっていう風になってますから。本当にアニメ業界って小さい零細企業が多いじゃないですか。スタジオにしてもそうですし、やっぱりなかなか厳しいですよね。そういう中でスタジオとして生き残るもそうだし、その先にさらにフリーランスでやってるスタッフからすれば仕事選んでられないっていう人もいれば、引く手余ったなスタッフもクリエイターもいるわけで、いい仕事をしてるのにあんまり評価されないんだったら、それはそれで問題じゃないですか。本当にそこの解決方法って難しいんだけど、ちょっとずつ意識を変えていくしかないと思うんですよ。それはアニメーターもそうだし、演出家もそうだし、スタジオ側の人間もそうだし、スタジオに仕事を発注しているメーカー側もそうだし、全ての関係者、ステークホルダーがちゃんとそこを意識していくしかないなという。そうなると単の動画マンの人が一人、私は単価倍じゃないとやりませんって言っても、じゃあすいません今回は結構ですっていうようなことのパターンが多いけど、引く手あまたの実力アニメーターが同じことを言うのでは全然制作側の重みも違うし、そういうことの積み重ねをできれば複数の人間の方でスタートするっていうのが第一歩ではあるかなとは思うんですよね。よその業界の方から見たら、じゃあみんなで協力してやればいいじゃないっていうだけの話だと思うんですけど、これがなんでかうまくいかない。ジャニカもそうですけど、空中分解しちゃうっていうのを上の世代がやっちゃってるのを見てるから、例えば私が交流会やって、まあ、150人とか200人とか来たって、今からみんなでここで組合を結成して頑張りましょうって言ったら誰一人残らないんですよ。そういう話は一寸みたいな人もすごく多いし、団結するってなった途端みんな尻尾巻いて逃げるっていうイメージがあるんですけどこれは一体なぜなんですかね。上の世代がもうジャニカで大変だったからもう勘弁すわみたいなのはなんとなくわかるんですけど、みんなやっぱすごい消極的ですよね、そういった活動について。そうですよね、やっぱり年齢的なこともあるもんね。めんどくさがりっていうのも多いじゃないですかジャニカ見てたら余計にめんどくさそうだなってやっぱ思ったんですけど恐ろしいなって思いますね、あれに巻き込まれるの。まあ正直ずっと抱えてる問題ではあるけど、どっかで誰かが何かをやらない限り変わっていかないだろうなっていう気はするんですよね。そもそも組合っていうものがものすごく弱くなってるじゃないですか今、社会的に、なんかピンと来ない人の方が多いのかなっていう、非常に小さい狭い業界だから見渡せばなんとなくいる人間の顔が分かるぐらいの規模の業界なんで、組合的なことを目指しても多分実現しづらい、非常にスモールだっていうのと、やっぱり実力の世界でもあるので、いい仕事できる人とそうじゃない人っていうのが
差があるんで、でもじゃあすごいスーパーアニメーターだけでアニメがねできるのかっていうとそうじゃないわけじゃないですか。だからそういうところでの全体のバランスっていうのが作品作りには出てくるんで、やっぱりある程度力のある人たちがアニメーターっていうそのもの、もしくはキャラクターデザイナーっていうその職種に対してのプラスな見返りも含めてね主張していくっていうのが一番話の素性に乗るんじゃないかなと思うんだけどね。キャラクターデザイン創作官発刊の最低ギャランティーを決めるってことですか？うん、そういうことですよね。そこはむしろ本当に作品作りのキーポイントになる人たちなので、極端に言えば新人の動画マンと同じようには使えないし、作品の良し悪しにすごく関わってくるじゃないですか。私が思う原画と動画マンも最低ギャランティーは決めてあげてもいいのかなって。そうだよね。だからさ、作画監督協会とか作ればいいじゃん。アニメーター自身の地位を向上するための脚本家協会と同じように、作画監督という職種でくくるっていう、どうですか西井さん。でもどうなんだろうなっていう気はしますね。わかんないですけど、作画監督でくくるとすごい話がややこしくなりそうだなっていうのはちょっと今さ、作画監督ってクレジット出てる人って何人ぐらいいるのかね。何人いるっていうか、作家やってはいけない人もやっちゃってるし。やってるよね。でもさ、作家やりたくないっつってやらないパターンも多いから、もうなんかわかんないんですよね。アニメを一本作る時の役割中心に仕事としてなってるのかっていうのが表の人は分かりづらいじゃないですか。でも中の人とかは、業界の人間とかその作品にかかった人間は、まあ変な話、すげえ面白いシナリオだったから演出が楽だったっていう場合もあれば、すごいつまんないシナリオとか出来の悪いシナリオだけど、なんとか絵コンテでカバーして作画にちょっと負担かけて面白く仕上げていくとか、いろんなケースがあるじゃないですか。でそういう時に作画監督という職種、本当はもうちょっと上レベルで言うと、まあ、キャラクターデザインっていう企画の根幹になるような部門はまた全然違う評価があって叱るべきなんだけど、じゃあ脚本家と比べて作画監督、例えばじゃあ総作画監督って言った時に果たした役割、分かりやすく言えばそれに対する報酬がどうだったのかという見るべきだと思うんですよ。これは別に作画監督だけじゃなくて美術監督もそうだし、監督っていう職種もどうなのっていうことだったりするので、結構大事なポイントだと思うんですよね、それをやるいうことがね。上田さん的には作家からの貢献って感じなんですね。脚本家の仕事、演出家の仕事、監督の仕事、絵コンテマンの仕事、作画監督の仕事、原画マンの仕事、動画マンの仕事、色彩設定の仕事、それぞれのこう分野があるわけじゃないですか。要はその一個一個の項目のキャップを決められてる中からやる場合のがほとんど多いから、じゃあ絵コンテマンの絵コンテがね今1本いくらだ、担当演出のね演出料がいくらなのか、作画監督料の1本がいくらなのかって出てるわけじゃないですか。精査していかないといけないと思うんですよ。すごく具体的なことを言っちゃうとさ、3人ぐらいでもいいからさ、作画監督協会とか言ってさ作っちゃうんだよそれでさ、我々の作画監督協会としてはテレビシリーズの作画監督は最低いくらですと、創作官はいくらが妥当だと思いますと、でいうのを決めて、我々はこれからこういう主張を制作会社としてきますっていうのを業界内に発信するんですよ。まあでもそれがすごいいい額だったらみんな乗ってくるかもしれない。そうそう、それでこの趣旨に賛同してくれる作画監督の方は別に何もしなくていいから、その協会に名前を連れますと、もしくは準会員でもいいから名前を入れることで、一応この協会の方針としてこういう主張をさせてもらいますって、主張はするけど通らないこともまあありますってぐらいの緩い会ってことですね。そう上田さんがトップにいて下にずらってっていう風にはいいと思う。マネジメント会社っぽい感じがいいんじゃないですか。そうだからさっきもちょっと言おうと思ったんで、組合っていうと結構さあれなんだけど、マネジメント会社に預けてるみたいなイメージにすればいいと思うのよ。別にこれ作画監督だけじゃなくてね、本当はもちろん
もっともっと発展してアニメーター協会になればいいんだけど、何回も言うようだけど、作品の中心になってる近い人たちが発信する方がやっぱり影響力あると思うんでね。仕事に対する評価っていうことをよりどんだけフェアに明確になっていけるかっていうことと、仕事のやり方がフェアかっていうことに向かっていかないと、今の時代作画監督最低これでしょみたいな話は別にそんなにしたからってとんでもなく叩かれるってことは絶対ないと思うんだよね。むしろ遅すぎたんじゃないのっていうぐらいな。でそれをやっぱり表に発信していく、もしくはファンの皆さんの後押しでより良くなる方向のものを応援してもらうっていうのはあるかなと思うけどね。何かしらやってかんといかんのやろうなとは思うんですけど。そうですね、だから例えばこれでキャラで作家その作家で作画監督協会みたいなの作りましたったら、動画をバカにしてんのかみたいな絶対言い出すから。いやいや最終的にはほらアニメーター協会になればいいわけじゃないですか。業界で一番困ってるってよくニュースとかになるのは実は動画マンで、クエンテナイズ動画マン年収100から200もそうなんだけど、上田さんが一番交渉しやすい、もしくはなんか協会作るんだったらキャラクターデザイン作家創作家ぐらいが会社側に言いやすいってことなんです。そう作品の中心になってる人たちは当然ある業界の中心でもあるわけじゃないですか。言い方変だけど、で作品の中心である人たちがその未来をどう考えるかっていうことっていうのは考えてくれてると思うっていう言い方変だけど、例えばキャラクターデザインが一人いて創作画監督が一人いればアニメができるってわけじゃないじゃないですか。そうです、ね、でそのことを作画監督とかキャラクターデザインまでやる人までになったような人たちは当然まあ動画のやったり原画をやったりいろんなことを積み重ねてきてそこに来てるわけじゃないですか。俺は作画監督だから動画漫画がどうでもいいんだよなんて絶対思ってないじゃないと僕は信じてるんですよ。動画漫画がいて原画漫画がいて作品ができるっていうのは分かってるわけで、ただ動画漫画が横に集まるっていうのは多分ないと思うんですよ今の体制のやり方では、ね、となったらやっぱり中心になってる人たちが何らかの共通言語で話をするっていうのが一番伝わりやすいだろうなと思うし、僕が聞く側だったらちゃんと聞かなきゃなって思いますよ。は上田さんが例えばアニプレの現役の社長でこういう風な話が下から上がってきたら話に乗ったっていうことです、多分だからあのさ、これこんな話来てるけどさ、例えば、まあ、今クローバーワークスになってるけど A1 としてもさちゃんと考えようよって言うと思うよ。つまり戦略的にこっから攻めた方が可能性高いっていう意味でちょっと、もう全くその通り。動画マンの給料上げろっていうよりは、先にギャラで作家創作家のギャラを最低ギャランティーを決めてそこを皮切りに改善していく方がいいと。そう、まあ、簡単に言うと、でも逆にこうやって下から行きます、何人かのアニメーター集めて、つまりアニメーターが反応してこういう話が来てます、上田さんが窓口になって会社に交渉していきます、俺が窓口になって交渉するの各制作会社がこんなん来てるんやけどってなって、委員会の方に予算上げてちょっと言いやすいってことです。まあそれは言いやすいというか一つのあれにはなるよね。変な言い方、働き方改革で残業代もちゃんと計算しなさいよと、しないと社名発表しますよと、動機としてはちゃんとこういう対応しますよみたいなことを言われて大変な思いしてる人たちもたくさんあるわけですよ。だって今までと全然違ってくるわけだから。でもそれは本来お互いの中で約束されてたからいいんじゃないのっていうことではなくて、そもそもものを作るにおいてもそういう甘えは許されないっていう、そういう時代には入ってきてるから、もしそういう行動を起こして即それがすぐねオーストライズされるかっていうと多分時間はかかると思うんですよね。さっき言ったスタジオの事情全部違うし、クリエイターに対する考え方も違うし、そのことを別に言われなくたって自分たちの判断でちゃんとクリエイターに対する見返りを考えてるから、そんなことに従う必要ないっていうプロデューサーやスタジオもあるだろうし、いろいろあるとは思うけど、僕が戦う側だったらそうするなっていうね、まずはね。分かりましたって、私がやることになってる。分かったはいるけど、
誰がどうするんやってなったらやっぱ先輩たちの力借りないと無理だろう。そう、芦田さんの話じゃないんだけど、やっぱりそういうクラスの人は全部はまとめなくてもいいけど、あとだからね、西井さんとこういつも話してる場合だけど、監督もいろいろな人いるじゃないですか。いますね、はい。で、監督協会もあってもいいんじゃないのとは思ってるんだよね。原作に近いことをやれば原作者としてちゃんと認めて、まあ、原作料として払うとか、プロジェクトによってはパッケージ投影と同じように払ってるっていう会社もあるだろうし、サンライズみたいに成功報酬として作品がねすごく利益出た時には成功報酬から分配すると。だからやっぱり自社コンテンツを持ってね、ある種余裕がある IP を持っている会社とそうじゃない会社の明らかに今差が出てると思うんで、でも IP とか持たなくても持てなくても、とにかく物を作ってなんとかそういうスタジオになりたいと思っても、正直今のビジネススキーム構造だと東映やサンライズやトムスやそういうポジションにはなかなかいけないですよね。やっぱり60代の方はすごく賛同してもらえるんじゃないですか。60代のためのあれでしょう。いや本当はそうだと思いますよ。私も分かりますよ。なんか年取ってきて確かに自分の同期とかが生活保護になったらめちゃめちゃやばいなって思います。話しすぎて、だからやっぱ今のうちにやるべきやなってちょっと思いますもんね。やっぱり業界にさ20年も30年もさ仕事した人は功労金出すべきだよね、やっぱりね。私オタクなんで、やっぱりオタクを信じてるんで、オタクを頭にしないと、ね、もうみんなが協力してくんないと呪術廻戦降りちゃうぞって。あんなことないですか。仕事がなくなってしまう。仕事なくすなって、人の仕事勝手に。じゃあまた西井さんの教えて塾長もありますが、それ以外のイベントも今いろいろ調整中でございますので、オンライン飲み会もやりますので、アニメプロデューサー期間講座企画のことについて語りますということで、皆さんそれではさようなら、お元気で。お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。